自己紹介します。社会学部の1回生のなおです。一言、好きなバンドはちょっとバンドはあんま分かんないからこれさわが好きです。今までクラシックしかやったことなかったのでバンド頑張ります。お願いします。法学部の1回生の法学部1回生の福崎俊介です。サクって呼んでください。もう一回呼んでもらっていいですか？緊張してません。先の暗がり星が綺麗に見えるってさ、地べたに寝転んじゃうあたり、ああ君らしいなって思ったり、時間を忘れて夢中になった赤信号は点滅してる。肌寒くなり始めた季節に僕らは初めて手をつないだ二人の物語。みたい